市民花火の打ち上げです。この市民花火は鶴岡市民の皆様から赤川花火の応援としてご寄付をいただき打ち上げという花火です。今回は鶴岡市民の思いがこもった、そして20年分の感謝を込めて記念大会スペシャルバージョンで打ち上げます。担当するのは昨年度赤川花火大会2009年全国デザイン花火競技会デザイン花火の部で優勝し、経済産業大臣賞および東北経済産業局長賞を受賞した山梨県株式会社マルー号。打ち上げ場所中央にご注目。